今回はジェットストリームプライムの多色ボールペンとステッドラーのアバンギャルドという多機能ボールペンを1ヶ月使ってのちょっとした感想を述べたいと思います。まずはこちらのジェットストリームプライムの3色ボールペンからいきます。このジェットストリームプライムを購入した当初一番の不満でこちらのノック部分がスムーズにノックできないっていう不具合みたいなのがあって、それがですね、まあ、ちょっと嫌だったんですけども、1ヶ月使うとですね、まあこんな感じで結構ね良くなってるんですよね。中の部品の どこかしらが摩耗して、まあ、程いい感じになったんじゃないかなとは思うんですけども、まあ、正直新品で今の状態で出していただけたら、まあそれに越したことはないかなとは思いました。ただ新品で購入した方は最初はですね、このノック部分がスムーズにいかないっていう症状が出る方がですね、まあ、いるとは思うんですけども、根気強くですねしばらく使ってみると改善することがあるかもしれないので、まあ、ちょっと頑張ってみましょう。ボールペンの細さがちょっと細めだったので、ちょっと力のない少し弱々しい感じの文字にはなるんですけども、それはもう芯を変えればいいだけの話なので、そこは問題はありません。あとはこのオールブラックなボディなんですけども、まあ、ちょっとね手が汚れてたりとかして、まあ多少油っぽい成分がついたりとかしたらちょっと目立つんですけどね、これもね拭けばもうすぐ取れるんで、まあ、そこがね金属軸とかのねいいとこだなとは思うんですけど、あとはね大きな不満なくかけてはいるので、3000円出した分しっかり働いてくれてるボールペンですね。続いてこちらのステッドラーのアバンギャルドですね。僕が、まあ、ちょっと前に購入したのがシルバーだったんですけども、まあ、シルバーのペンをですねちょっと少し高いところから落としてしまって、まあ、故障しちゃったのでまた新しく1本購入したんですけどね、こちらがシャンパンゴールドになるんですけど、ほとんどねシルバーみたいな感じです。ゴールドっぽさが、まあ、あんまりわかんないんですよね。若干クリームがかったようなシルバーなのかなっていうぐらいな色合いです。こちらのアバンギャルドは黒と赤と青、あとシャーペンがついてるんですけど、まあ実際僕はシャーペンは使わずにね3色ボールペンとしてほとんど使ってるんですけど、結構ね面白いんですよね。振り子式なので出したいやつのマークをですね上に向けて押して出す、で戻すときはこのボタンを押すっていう感じなんですけど、これがなかなか僕は好きなんですよね。ただ音がちょっとうるさいっていうのと、あとはこれノックをずっとですね、まあ何度も繰り返していくうちにこのキャップがちょっとずつこう外れていくんですよね、ものによっては。で最終的に中途半端に外れた状態になると、ここのキャップのですね端っこがここにね引っかかって途中ノックがうまくできなくなるとか、そういう感じのね症状があるんで、その時はキャップをねしっかりこう押し込んであげるっていう作業をしてました。あとこのステッドラーのインクはですねそんなに気にはならなかったんですけど、ジェットストリームと比べるとやっぱりだいぶね色が薄かったんですよね。ジェットストリームのインクのね素晴らしさっていうのをね改めて実感しましたね。それでステッドラーの方はパッと見には細く見えるんですけど、このグリップの部分が若干ね膨らんでて、実はグリップの部分だけで比べるとジェットストリームのこっちよりかね太いんですよね。なのでまあ思ってたように握ってるとなんか太くてですね書きにくいって感じる人もいるかもしれません。ちなみに太さはグリップの部分一番太いところで 11.3 ミリになっていました。というわけで2本のボールペンを1ヶ月ほど使ってみての感想でした。ジェットストリームの方はですね3000円出して買った分ですね症状が緩和されて本当良かったなと思いました。アバンギャルドの方はまあちょっと残念なことになりましたけど、振り子式のボールペンはまあ繊細な仕組みですので、その分壊れやすいので取り扱いには注意してもらいたいですね。それでは今日はこの辺で失礼します。ご視聴ありがとうございました。